ざっくり行こうぜ。答えは藪の中だ。半分正解だ。ウロンミラージュ第119話ファジー討伐4。ウロンミラージュとは、特徴はアバウトな設定、曖昧なセリフ、煙幕演出、思わせぶりで確定的でないどうとでも取れる表現が多用されるため、わからないことが多すぎると連載開始当初は多くの離脱者を生んだが、逆にその難解さから考察好きの熱狂的読者も現れ始めた。さらに作者歌方もこが二次創作の許諾を表明したことにより、オタク界隈から人気に着火、アニメ化を経て爆発的な盛り上がりを見せるに至るという設定の架空の漫画である。合言葉はざっくりいこうぜ。おもろ、大丈夫か。触んな。なんともねえよ。一体何が起きた。わからない。ナッシュガードはアクティブだったはずなのに、突然背中に不覚を取った。期待外れだな。何？戦場で油断するなんてお前らしくねえって言ってんだよ。なんだと？お前に何がわかる。なっはっは、竜骨の飛脚、俵の太鼓、喧嘩はそこまでじゃ。不破司令の予測通り、やはりこのハイビルに潜伏してるようじゃな、ファジーは。大体ここは何なんだ。名盤が朽ちてて全部読めませんね。ニャム研究所。かつて何かを研究してた何らかの施設のようだな。早く行きましょう。カオス奪還の時みたいに逃げられたら元も子もない。待て、土踏まず急がば土瓶虫憎からず。若いルーキーほど焦ってミスをする。指示に従え。わしが東、サギリが西島に潜入する。ウツロとオボロはこの場で待機じゃ。応援要請のあった方へ急行してくれ。そうやって俺たちはいつまでもひよっこ扱いかよ先輩。ん？俺たちだってフェイントだ。あんたらに背中を預けてもらえるくらいにはなったつもりだ。オボロ。なっはっは、今日はよく喋るじゃないか。では一つ教えといてやる。戦場ではよく喋る獅子ほどなんとやら。ザクさん後ろ。ん？手応えがない。下がってる。ザックのやつ、あれをやるつもりだ。あれ？あまりに早すぎてその全貌を見た者はいない。ザックバランの究極奥義。ザックさん！いや、食われましたよザックさん。何かやろうとしてたのに。大丈夫さ、心配いらない。じゃあザックさんは生きてると？半分正解だ。不確かではあるが、ファジーはフェイントの能力を欲しがっているという情報を確か聞きかじった記憶がある。十中八九奴らの狙いはザックの力を吸収することではないかという予想はあながち外れてもいない気がするだろ。お、おっと、おしゃべりしてる間に団体客のお出ましだ。サギさん、ファジーってこんなに大量にいたんですか？さあね、ジジイどもめ、あの時のトラップはフェイク、ブラフに見せかけたデコイだったってわけか。ウツロ、オボロ、俺はザックの救出に向かう。ここはお前らに任せるって言ってんだ。いやちゃ、足引っ張んじゃねえぞ。そっちこそ。不破司令、どうなさるおつもりです？ほのか、いくつになった？女性に年齢を聞くのはセクハラですよ。いや、スリーサイズだ。頭湧いてんですか？勝手な作戦の数々、長老たちが黙ってませんよ。司令はクーデターでも起こすおつもりで？それとも、まさか。どちらでもない。
そしてそのどちらでもある。ダメだ、切っても意味がねえ。ファジーってのは不死身なのか。知らねえ。弱点はねえのかよ。俺に聞くな。ファジーって何なんだよ。だけど分かったこともあるぜ。こいつら動きが単調すぎる。自動攻撃だ。こいつらをファジーじゃなくファントム、本体以外は動きを指示された人形だ。実体があるのは一匹だけか。切れない理由が分かったぜ。ファントムは事前に命令された動きしかできない。その命令はおそらく背中側を攻撃しろ、剣を持った正面側は待ちの姿勢、つまり囲まれても背中を見せなければ。勝手に背中預けんじゃねえよ。そっちこそ。本体を炙り出す。止め。命令すんな。浮世水月。あいつだ。どっちが強いかはっきりさせてやる。いいんだよそんなことは、曖昧で。ざっくり行こうぜ。ザック！獅子を貼り付けに。そんなザックの姿が意味するのは、事後ファジーを撃破したウツロとオボロの前に現れたのは、ウィッチウォッチコミックス最新刊好評発売中。ざっくり行こうぜ。集英社。